ツインズチャンネル。ツインズともは悩んでいた。今年初め、ヨドバシ福袋で初めて手に入れた一眼レフに。その理由は一眼レフを調べていた時である。ニコンの一眼レフに灼熱の炎、いや恋心をくすぐる情熱の赤いバラのようなレッドカラーが存在していたのだ。無論買い替えるだけならば損である。ならばモデルごとアップグレードさせ、レッドカラーにモデルチェンジすべきだと思いついたのだ。どうやら代物が届いたようだ。早速開封というわけか。これがそう、ニコン D5500 1855VR2 キット。見ろ、興奮が収まらないようだ。カメラとレンズは同一の箱というわけか。これが灼熱の炎、いや恋心をくすぐる情熱の赤いバラのようなレッドカラーなのだな。次はレンズ。一眼のレンズにしてはコンパクトな設計だ。一度レンズを回さないと使えない設計のようだな。次は付属品。ストラップも色に合わせたレッドカラーになっている。バッテリー、 USB ケーブル、 AV ケーブル、ツリーアダプター。これで全てだ。開封はこの辺で終了だ。またの。そういえば仮面ライダー BG 終わっちゃうな。